お待たせいたしました。8時2分発普通列車矢吹行きです。お魚が森、深川、鏡石、終点矢吹の順に停まります。まもなく発車いたします。
は塚川に止まります。
鏡石に止まります。お出口右側です。次は終点矢吹です。
車ありがとうございました。終点矢吹に停まります。お出口左側です。乗り換え列車白川方面黒磯行き3番線から9時27分までお待ちください。